กับรายการมีเล่นเกมนะครับกับ World of Final Fantasy พาร์ท 3ฮะเจอกันเมืองหิมะมาถึงรีเจียนที่2และถัดจากป่าใหญ่ที่ผ่านมา2พาร์ทตอนนี้เรามาอยู่หน้าบ้านใครก็ไม่รู้ฮะต่อจากพาร์ทที่แล้วก็ไปเจอกับหน้าจะอยู่หน้าเนาะแล้วก็เจอพวกตะกวัดบาฮามูเพิ่มขึ้นอีกหลายตัวละครเลยทีเดียวแล้วก็ถึงสาวปริศนาฮะที่ไม่รู้ว่าเป็นใครกันต่อเลยจ้ะเชอร์ล็อตต้าเชอร์ล็อตต้าให้ความรู้สึกเหมือนจะเจอชาร์ลโตเลยไม่อาจใช่ชื่อมันน่าจะคล้ายกันเฉยแมวลังแมวおー、久しぶりの客じゃ。ようこそ、シェルロッタの宿へ。
け。あ、すみません。少し休ませてもらってもいいですか？ああ。もともとここは凍えるものの休息所として作った場所だ。助かった。おお、大人とはこれまた珍しい。ちょっとラン！いけね。あ、でもあんまり驚いてないみたい。人によっちゃ驚くだろうが、昔はもっと大人も多かったからね。今でこそほとんど見かけなくなっちまったが、ここまでもそれほどは驚かれなかったろ。そう言われればそうですね。まあ大人とはいえ気兼ねなく休んでくといいさ。何か買い物でもしていってもらえるとこっちも助かるけどね。そうよね。何か寒さをしのげそうなものあるかな。เป็นโรงแรมใช่ไหมน่าจะเอาไว้นอนเอาเลือดหรือเปล่าไม่น่าเบื่อゆっくりしていくといい คุยกับเราこれってカイロかな。暖かそう。おお、これなんかあったけ。すみません、これおいくらですか。ん？まさか表現を超えようとしとるのか。ちょっとサロニアに用があってね。はあ、やめておけやめておけ。この時期に谷を越えるなんてただでさえ厳しいというのに、しばらく前から面倒なミラージュどもがその谷に住み着き人を襲っておる。大人とはいえすぐに殺されてしまうぞ。へへ、ミラージュ相手ならむしろ望むところだね。うん、私たちミラージュ使いなんです。で、今はミラージュを集めながら旅をしてる最中です。はい、なのです。ほう、ここにはいろんな客が来るが、ミラージュ使いなんぞ私も初めて会ったぞ。あの、ん？あ、急にすみません。私はレフィアと言います。レフィア。この先の谷にいるミラージュのせいでここで足止めをされてしまっていて。レフィア、気は変わらないのか。はい、もう決めました。そんな目をされたら止められないだろう。たくなあ、ミラージュ使い。あ？はい。お前たちはサロニアに向かうんだったな。そうだよ。もともとコーネリアから使いを頼まれているのもありますし、このまま向かおうと思っています。やれやれ、まっどいつもこいつもだな。ああ、わかったわかった。ならそのマジック回路を持ってけ。ただ道中はこのレフィアも同行させてやってくれんか。白魔法もかじっとるし役に立つだろう。シェルロッタ。俺らは構わないよ。そうだね、白魔法が使えるなんてむしろ心強いかも。じゃあよろしくお願いするね。まあ出発まではここでゆっくりするといいさ。ก็สองตัวละครเมื่อกี้ก็มีในไฟนอลภาคเก่าทั้งคู่นะฮะเลเฟียนี่รู้สึกว่าจะมาจากภาค3แล้วก็มีในภาคไอ้นี่ด้วยภาคเบฟโซเชียสใช่ไหมน่าจะอย่างนั้นแล้วก็ส่วนอีกคนหนึ่งคือน้องแมวน้องแมวหุบโบคนนี้คือเชอร์ลอตต้าเชอร์ลอตต้าอยู่ภาคที่มาเป็นภาคเป็นสปินออฟเหมือนกันคือไฟนอลคริสตัลโคนิโคนะฮะถ้าเกิดว่าใครรู้จักเชอร์ลอตต้าก็น่าจะชอบกันเยอะเพราะว่าเธอเป็นน้องแมวน้องแมวเลยล่ะมีหางด้วยแต่ว่าในนี้มันไม่ได้มีหางภารกิจต่อเลยก็เมื่อกี้ก็เหมือนกับว่าต้องเตือนเรื่องความหนาวนี่แหละ
さっきもらった回路すげー。ほんと、これならここを抜けられそうね。頑張ってサロニアに向かうのです。เลเฟียไปด้วยโอเคก็คือพาเลเฟียไปส่งที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าเลเฟียก็ไม่อยากเดินทางคนเดียวตายซะก่อนแดกแดกแดกお、さっき言ってた谷ってあれか。崖の間を氷の柱がつなげてるみたいね。ダンジェンマイだよ。ここを抜けないとサロニアにたどり着けないのです。การที่จะไปเมืองเฟโรเนียตามยังสมมิราชุค่ะ離れないでついてきてね。ลาไม่ดีเลยครับแข่งต้องเผาด้วยไฟไฟต้องโมกว่าทำได้โอ้溶けたナイスモエモエありがとうこれでโอ้โอ้ค่ะมีว่าตรงนี้ไปตรงนี้ก่อนแล้วกันありがとうこれで先に進めるねเลือดให้มันแล้วมันจะยอมให้เราจับแอปไฟพืชโอ้โหเฮตาลีมากบ้าบ้านี่จะไม่มีจุดโดนยาไปตายเดี๋ยวตาย
ช่วยตัวช่วยเปิดทางนะตัวนี้แล้วก็นี่ท่าง่วงอยู่นี่ก็มีพิศาจช่วยต้องอัพไปข้างล่างสวัสดีคนในไลฟ์ด้วยนะครับแล้วสวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยนะผมลืมเลยตัวที่น้องชายจับมาขี่คือตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ผมอีโวฮะผมไปโวจากตัวโวจากเนี่ยฮะผมโวจากไอ้ปูเนี่ยโวมาเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ผมก็เพิ่งไปโวมาจากน้องมูตัวแรกที่น่ารักตอนนี้มันน่าเกลียดมากอยากเปลี่ยนมากเร็วๆนี้ผมน่าจะเปลี่ยนมูตัวอื่นน่าจะเปลี่ยนเป็นม็อกรอคิวของม็อกจัดขึ้นอยู่แล้วก็โชคโบกที่รอคิวล่างสุดแล้วก็ทุกเวลาเราโวไปล่าง2สกิลจากล่างแรกจะมาทั้งหมดนะครับงั้นถือว่าดีว่าจะเปลี่ยนมือด้วยเอามือเป็นตัวอื่นตัวผมเต็มแล้วเดี๋ยวขอไปเก็บครับนะฮะมอนที่ผมพกยาวๆนะเดี๋ยวโชคโบกไวเวล10ก่อนแล้วค่อยเก็บแล้วก็มาเปลี่ยนแทนดูโอ้โหวัดซึ้งซึ้งじゃねえかลื่นตัวชื่อเลย向きは変えられないฮัสเซิลแบบโปเกมอนฮะで向きは変えられねえけど、まあなんとかだっか。
ตัวน้องชายผมไม่แพ้นะแข็งกว่าหยาบซะนะ実力通り Thank you.
จะต้องเปลี่ยนโชโกโบไม่ใช่โชโกโบข้อตัวมันมีเคยอยู่แล้วอ่ะพี่เบิ้มนั่งโวมาจากคอปเปอร์โกเลมครับตอนนี้เป็นเห็นว่าไมเชลแจนไม่นึกว่าคอปเปอร์โกเลมโง่ๆต้องปูหินปูโง่ๆไม่จำเป็นพี่เบิ้มโกเลอร์เหมือนเท่แล้วผมได้มาที่ผมรู้สึกว่าขอบคุณครับที่ผมไปถึงมาเจมส์ข้ามาได้กินแอปเปิ้ลสิいくぞ。やるしかないね。
ところだったな。勝利だね。น้องนกนี่ผมบอกเลยว่าผมโวแน่นอนครับเพราะผมเพิ่งไปดูว่าเห็นมาว่าน้องนกนั้นคือซัมมอนของยูนะนั่นเองถ้าเคยดูพาร์ทที่แล้วก็จะเห็นว่าซัมมอนยูนะก็คือนกตัวใหญ่ๆก็คือนกนี่แหละอ้วนๆตัวแม่งพอโวทีเทศตัวเลยไม่ต้องกาคับติกินะดีเฟนซ์อัพนะจะไปแทง
かかってくな。デニックアーデンジェムにしてやる。ติดยิงอีกโอ้โห
ข้างบนสุดตรงนี้2人とも大丈夫แล้วโลมันต้องหลบก่อนใช่ไหมตรงซ้ายตรงขวาเออว่ะเอ๊ะでけえ。あいつが俺のリーダー。あお。よっしゃ、追っかけるぜ。あお。เซฟด้วยต้องตบบอสแน่นอนขอเป็นลิวครับอยากได้เป็นลิวมาครอบครองเป็นลิวรวมแล้วมู逃げられねえぞあ、囲まれたのです。マス
さかこれって私たちが誘い込まれたの？これはなんだ姉ちゃん、このミラージュもしかしてナンより頭いい？なんでそんな話？それもみんなして罠にはまってるのに俺限定？いやまあこの場は限定にせざるを得ないでしょう。せざるを得ないのです。なんで？いやあのそんな場合じゃ。くそ、こうなったら俺の方が頭がいいって証明してやる。それは不可能の領域なのです。マジで？จับไปได้อะก็เป็นแต่ละครไปเลยครับว่าเรามีของดีอยู่สวัสดีครับOh, God.
で、イーシー。いいバトルだったね。はい、ครับ。ここはがね、ตีมาลัวเป็นเร็วฮะได้เหรอเป็นเร็วไม่เป็นตกหืมไม่ได้ได้หรอกครับนี่ไม่ได้หรอกไม่ได้ไปล่าในโคลอสเซียมก็ต้องไปลงโคลอสเซียมอยู่ก็มันเลือดพันกันแล้วฮะปั้นโลกผมไม่มีปัญหาหรอกนะผมแอบไปฟังดูแล้วครับเพราะว่าตอนมันในเรื่องนี้ผมกะเคลียร์สล็อตให้กะเคลียร์สล็อตให้ที่ว่าเก็บมากกว่าคือตอนนี้ผมเคลียร์สล็อตกะสำหรับเกี่ยวกับเก็บคอนที่ไปเจอตามภาคไปหลังเรียกว่าอะไรอ่ะตอนไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ทำอะไรก็แอบฟังบ่อยอยู่นะสลับกับเล่นไฟนอล14ก็ติดเกมฟิลคือเดอะสโนว์ไปเจอบัวเลยWe'll be right back.
ผู้ชายก็เกลียดตอนไหนแต่งให้ละซื้ออะไรเนี่ยร้านจากดันแล้วครับมาปูอีกที่นึงครับซาโลเนียนะครับเป็นท่าเรือซาโลเนีย第7幕ซาโลเนียの漁師の正体ชื่อแอนเอคันเอวัตถุฟักนายชันเนนและนายคาเวสโทษครับここがサロニアよここまでありがとう私おじに会いに行くわ。それじゃ。おへ？どうしたの？よく見ると、町全体にテリトリーが貼られているのです。じゃあこの近くにテリトリーを貼るほどのミラージュがいるってこと？そうなるのです。気をつけるのです。あれ、そういえば。ランってなんでずっと黙ってるの？寒いって町に着いたらマシになるかと思ってたら全然寒い。あ、なんか踏んだ。すみません。変なの。なんで猫に敬語使ったの？いや、なんか迫力があったし、ちょっと。初めての街だし、少し周りの人に話聞いてみようか。ちょっくり。おい、ちょっ。え？あ。あ。おい、ちょっとちょっくり。おい。待って。別にそう。Thank you.
าติเลยนี่ข่าวนั่นだこの路地レンロ路地一本でなんでこんな差がに加盟したの最近って話だったと思うんだけど、セイラさんが言ってたことが分かってきたかも。まあとにかく領主ってやつにツインエスのこと聞けるか試してみようぜ。ラーンに行っても無駄かもだけど、話の流れに気をつけてよね。おお。領主の館はこの町の一番上っぽいのです。レッツゴーなのです。โอเคเข้าประสาทแล้วมาดูกันว่าเราจะไปเจอไฟนอลภาคไหนนะฮะไปเลยと言ったら帰れなんで取り合ってもくれないの。あれレフィア、あなたたち揉め事っぽいけどどうしたんだ。ここの領主は私の叔父なの。だから少し話したいだけなのに。誰だろうと領主様に会わすわけにはいかん。はあ、私たちはコーネリア女王よりサロニアの領主様に会うよう言われてきました。これはその証であるコーネリアの書簡です。なんだって。隣国の使者をも門前払いするつもりですか。そうだそうだ、コーネリアから大人の使者。コーネリア女王の書簡を持っているそうだ。何、本当か。わからん。わるのここで追い返すわけにはいくまい。待っていろ、領主様に確認してくる。お会いになるそうだ。行こう、レフィア。え？おい、その女はダメだ。レフィアは俺らの連れだって。そうそう、先に着いちゃっただけだし。な、行こう行こう。ありがとね、また助けてもらっちゃった。気にしないで。そうそう、嘘ついてないし、最後まで行くところが一緒だっただけだって。エリアから来た大人の使者だな。はい、私たちはあの村はバハムート軍の侵攻を受けたと聞いている。その助けを求めに来たのか。まさかまだ侵略されていないとでも。確かに侵攻を受けましたが、今は。あなたは誰？ん？お前はレフィアか。あなたは誰？知っているだろう、私はお前の。違う、あなたは高おじさんじゃない。え、何、どういうこと。そうか、追い出してここに戻れぬようにしたというのに。おじはどこなの。目の前にいるではないか。私は疑いもなくお前のおじだ。どういう。興味が出た。これは明らかに因縁だ。他からの大人がアプリカントを引き連れここに現れた。しかもそのアプリカントが好みの血族だとは。この因縁、どこまでのものか。興味が抑えられんわ。こいつだったんだ、この町にテリトリーを張ってたのは。バハムート兵なのか。でも他の兵と少し違うみたい。気をつけて。
覚悟。まだ止まらぬぞ。まあ、もっと見せろ。今なんだ。エニシはどれだ。ダディラケ、ハロー。もっと。シグリバデス様。何を。バッ。アイデコデマン。何をだと。この愚か者め、アプリカントに覚醒の機会を与えるなど、愚のこっちよ！なんか、やばそう。奴らは殺さず生かさず、捕獲する。うわっ！こっちじゃ！あの猫？おう、ダイドワイ。คนไฟได้ด้วยโหดไปไหนถ้าติดเหรอก็ไม่ได้ใช่กันติดนะแต่หน้าตาก็คล้ายอยู่ก็โดดไปอย่างนั้นไม่ตายหรอกคามิโนยัตสึเมะ時には我らにも苦を与えるぞと言いたげのようだ。ふふ。ことない。ボスจอมบุงการนี่น่าจะเป็นบอสใหญ่อีกหนึ่งตัวแน่นอน。助かった。ありがとう、シェルロッタ。バッ、シェルロッタだ。まったく心配になって見に来たら。案の定というところだな。なにその変な特技。お前に言われとうないわ。まったく。まあそんなことはいいから、ちょっとこれで街を見てみろ。なんだこりゃ。え、空から刺さってるの？タマも、タマも見るのです。一緒に見てみるですよ。
何がどうなってんだ。私も詳しいことは分からん。そもそもそのメガネを宿に置いていったやつもそれが見える原因を調べておったからな。そいつが言うには連邦に所属した町は全てそう見えるらしい。まあその話を思い出してついでに持ってきたんだが、さっきの漁師といい、一体何が起こってるんだ。今その答えは誰も持っておらんか。でもどうしよう、ツインエースの話を聞くとかもうそんなレベルじゃなかったし。なんじゃ、ツインエースがどうした。実は そういうことなら私に任せておけ。あ、なーに、この町でツインエースに連絡をつけられる奴らを何人か知っておる。そいつに伝言を頼んでおこう。本当ですか、ありがとう。シェルロットって見た目よりずっと長生きだからすごく顔が広いんですよ。よかったですね。歳のことは言うな。なあなあ、ところでなんで猫になってたんだ。それは少々読んどころない事情があってな。まあ端的に言えば移動が楽。え、そうなんだ。さて、そんなことよりお前らはこれからどうするつもりだ。気になることは多いですが、ツインエースの件もお任せできたので元のミラージュ集めの旅に戻ろうかと思います。ああ、連邦の居城や母さんの情報も集めながらね。賛成賛成。この町から先に進むなら下界に出ることになると思う。そうなると港で誰かに船を借りるしかないと思うけど、大陸の端にある港町だもんね。分かったわ、あとは心配しないで。二人はどうすんだ。私の宿に戻るか。レフィア、狼どもはいなくなっておるから帰るのは問題なさそうだが。はい、高尾寺のことはゆっくり考えたいですし、一度戻ります。いいですか。もちろんだ。それじゃあ二人とも本当にいろいろありがとう。ここから先も気をつけてね。うん、それじゃあね。シェルロットも助けてくれてありがとな。ああ、そういえばラン、まだ踏まれた尻尾が痛いんだが、どうしてくれる。あ、やっぱあん時の。いや、どうするって言われても。第8幕海賊退治。レフィアは港で船を借りて下界に行くのがいいって言ってたよな。誰か船を貸してくれる人がいるか町の人たちに聞いてみようか。船なんて誰も貸してくれそうにないじゃん。まあそりゃそうだよね、港町じゃ生活の糧だろうし。あ、そういやさっき誰か海賊船がどうのとか言ってなかったか。言ってたと思うけど、それがどうしたの。海賊退治して船をいただいちゃうってのはどうでしょう。そんなうまくいくかな。まあ戦わなくて済みそうならこっそりいただくだけって感じで、相手が海賊なら困る人もいないだろう。ちょっと心配だけど、あんまりもたもたしてるとあの漁師とか
気持ち悪い金色仮面のやつに見つかっちゃうかもってのはあるのよね。ということで決まり。さあ港へ行こうぜ。こんにちは。どうする？どのせ。また来る？เฟียเฟียทำอะไรได้ฮะเติมเลือดแล้วก็รีมูฟสเตตัสทุกอย่างมันฟังได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้กันนะติดดีเย่
てか、なんかミラージュもいるっぽいんだけど。普通の港じゃないみたいね。気をつけていこう。なんだこれ。大砲？なんでこんなとこに？お！よっしゃ！来た！イエーイ！待って、待って、なに今？どうやらここの人たちの移動手段みたいなのです。
เธอร์รีสแตนต์เกิน50ด้วยตัวที่โหตัวรีสแตนต์หรอไ
ติชาเดฟวัตแกสเดอร์โบต้องชาเดฟครับจะได้ปุ๊บนะตีให้มันล้มครับซึ่งแล้วแต่ดวงบางทีผมก็ดาเมจแรงกว่าดาเมจแรงกว่าที่จะเอามันลงมาได้ตายก่อนนั่นเองก็เลยกะหวังตอนเจอเดี่ยวๆมากกว่าซึ่งมันก็มีโอกาสตอนเจอเดี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยOh, my God.
Thank you.
กล่องในป่าใช่ครับกล่องในป่าประมาณด้วย13ของพาร์ทที่2พาร์ทเมื่อวานนี้ที่เราไปเจอก่อนทางไปเจอยูนะเอาจริงตรงนั้นมันมีทางเดินลับอีกอันนึงที่ได้มิมิคอีกกล่องนึงนะฮะเป็นมิมิคอีกตัวนึงมันต้องเอาของให้มันถึงจะยอมให้จับส่วนเบฮิมอธเวอร์ยุ่ง6นี่รอกันยาวๆฮะผมน่าจะได้เบฮิมอธตัวนี้เติมใจแล้วล่ะพอจะถึงวันนั้นสามคนได้ด้วยชาคู่ชื่อนี้แหละน่ารักดีところ飽きてきた。でもこれはやっ。おお、めちゃ。お、めちゃ。ああ、見た。What?15จะแปลงร่างแล้วนะฮะรอดูกันอ
わっ。なに？ちょっと。Wood, wood, what, wait。初飛行、飛んで楽しい、ハッハッハ。なんかめちゃくちゃだけど、まさかの五七五？ติดกับไหวได้ไงวะเอ็ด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 เกียดลักษณะแบบนั้นอ่ะผมก็เลยไม่ได้จับมาแต่ไว้เดี๋ยวแบบไปเล่นคนเดียวเวลาการหาเก็บไว้ก็เดี๋ยวไปเก็บไว้ในทางเก็บเป็นคอลเลกชันโปเกเด็กต้องกลับไปหาติดน้ำใช่ไหมกลับไปติดน้ำWhat?
ากลองใช้แชมเปี้ยนเป็นไอดอลล้มแล้ว海賊船確かにいかにもって感じねかっさり行くのですちょうだいThank you.
ด้วยมีพรลงสตรีมไหมยากครับยากยากผมไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะนั่งกะうまいこと言いそうじゃない？ここまで来た！この賊どもめ！成敗してくれるっぽ！わっ！姉ちゃん、海賊に賊どもって言われた！まあ、確かに賊だから仕方ないかも。みんな！出会え出会えっぽ！やばいクポ！クポクポ言ってる場合じゃないクポ！ピザーフの台上かわクポ。こうなったら行くクポ！頑張るクポ！目的忘れないでよ。目的を忘れないでクポ。うむ。うむ。なのです。テリトリーを張られたの？とびっきりのミラージュなのです。手下たちが世話になったみたいだな。あ、丁寧にどうも。でも俺世話なんて焼いてるけど。そういう意味じゃないって。どうだ。ふざけた連中だ。まあいい、海賊のものを奪おってんだ。覚悟はできてるんだろう。行くぞ、お笑いコンビ。誰のこと？コンビって私もセットなの？おっ、でかいのです、怖いのです。タマ、今こそ巨大かな。わかったのです。できるの？にゃあ無理なので、一瞬でも信じた私が悔しいわ。そうじゃない、なるほど。テリトリー内でやられちゃうのはとてもやばいのです。
もすごく強い。くそ、見つけたぞ。レフィアがおらずともすでに縁紙は結ばれた。逃げられぬぞ。サロニアの領主、なんでこんなところに。け、追っかけてきたの。どれほどの奇跡が起こった。それはどこまで強いのだ。それとも取るに足らぬものなのか。さあ教えてくれ、見せてくれ、お宝の帯とよ。わっ、お前ら。え？はい。ちょっとどうなってるのか話せ。連邦があのバハムート兵と領主をすり替えたってことか。細かい事情は私たちもよくわからないけど。でも話したことは本当だぜ。タマも見たのです。ま、連邦なんて鼻からうさんくさい奴らだと思ってたが、あんなの領主も撃てると思う。あの、ファリスさんは連邦の居城がどこにあるかとか聞いたことはありませんか。連邦の居城、悪いけど噂一つ聞いたことないな。ですよね。で、そんなどこにあるかわからないとこに行くために俺の船を盗もうとしたと。言い出しっぺはランです。ほう。いや、嘘。そうそう、ごめんなさい。ま、もういい。そうだ、その連邦の居城とは関係ないかもしれないが、お前らが予言に書かれてる丘からの大人だとしたら、確かたどり着く場所も予言の中にあった気がするぞ。何ですかそれ。おいマグ、お前予言書を読んでたよな。クポ読んだ。クポ
確か丘からの大人は4つの鍵を揃えてクリスタルの塔への道を見つけ塔に挑み最後は天空に昇るクポ。4つの鍵？クリスタルのキーベルパオ。ちなみにその鍵ってどこにあるのかは知ってるのか？モグが知ってるのは一つだけクポ。一つ知ってんの？クポ。確か最初の鍵は炎の谷で手に入れるクポ。どこそれ？炎の谷なら下界のさらに南方バブイルエリアにある谷のことかもな。やっぱ下界なんだ。面倒なことよな。されどそれも定めとなれば。第9幕下界渡り。で姉ちゃん、俺たちその下界にある炎の谷を目指せばいいってこと？本当に知りもしない予言なんかに流されちゃって大丈夫かな。でも他にあてもないし、まあ今は仕方ないか。何が？パリスさん、下界に行くにはどうしたらいいんですか？そうだな、悪いがこの船は貸せない。というかそもそもこの船じゃ下に行く道は通れないんだよ。あ、そうだ。おい、モグ、あいつってまだいるか？誰クポ？あいつだよ、ほら、Sのメガネ。あ、わかったクポ、多分いるクポ、呼んでくるクポ。何の用？わざわざ悪いな。取引はもう終わったはずだけど、私と2に問題でもあったのかしら？いや、2には問題ない。ちょっと別件というか相談があってな。それで？こいつらが下界まで行きたがってるんだ。誰なの？丘からの大人みたいだぜ。あ、そうじゃない。すみません、あの、自分たちじゃその丘からの大人なのかは分かりません。興味深いわね。で、下界に行くのにあの船を使わせてやったらどうだ？まあ、本当にここの領主がそんな化け物まがいのバハムート兵だったなら義理立てる必要はないし、あの船使っちゃって良さそうだけど。だろう？その船って何ですか？ああ、ここでちょっと面倒な用事があったから領主に船を献上したのよ。まあ端的に言えば賄賂ね。あんな化け物たちに賄賂なんて必要ないのですよ。うむ。あんた分かってないでしょ。うむ。あなたも見たのよね、その両親が変身するところ。ああ、シルドラでぶっ飛ばしてやった。でもそもそもあの子たち大人だって言っても、見たところだいぶ子供っぽいけど、下界渡りは大丈夫なの？まあ予言に歌われる大人だってなら大丈夫だろう。まあ事情も事情だし、あなたたちが使っちゃっても良さそうね。おお、やった！ありがとうございます。なんか、不穏な会話っぽかったけど。じゃあ、準備ができたら教えて。準備はいい？じゃあ、準備ができたら教えて。
ไปของม็อกคือม็อกไพเรตเหรอโอเができたら教えて。船も。案内するわ。気ぃつけていけよ。ああ。そうだ。ちゃんと言っとかなきゃ。船盗もうとしてごめん。いろいろご迷惑をおかけしました。気にすんな。それより死ぬなよ。じゃあな。あれ？こっちよ。行きましょう。使えたもんじゃないし。マジか。てか誰も教えてくれなかったし。道理で変だと思ったのよね。ミラージュ集めもできたので気にしない気にしないなのです。おお着きそう。ちょっと待ってて。自動操縦にセットしたから下界までは乗ってるだけで着くわ。領主やら連邦の連中が来ないうちに出発なさい。何から何までサンキューな。ありがとうございました。それじゃ死んでも恨まないでね。え？もうここらはそんなに寒くないな。ほんと、風も気持ちいいね。こんな船をタダでもらえるなんて、とてもラッキーだったのです。操縦もしなくていいし、楽ちんだしな。ほんと超ラッキー。ところでさ、なんでバリスさんもキスティスさんもあんなこと言ったんだろう。あんなことって？あ
そういえば、二人とも死ぬとか死んでもとか言ってたのです。だよね。なんで？そう、下界って名前の海だから、きっと地図の下の方、つまり南の海ってことだとは思うんだけど、その南の方は何か危険だってことなのですかね。そうなのかもね。ところでさ、姉ちゃん。え？なんか顔の音が、なんかおかしくない？そうかな。姉ちゃん、なんかこれ、なんかすごく嫌な予感がするんだ。私もだよ。はてなはてな、なのです。お、ハッピーな人間。うわ、下界って南って意味じゃなくて、ってなんじゃこりゃ。そのまま下って意味だったの。わっ、おきりかかえたくのくる。死ぬっての。生きてたよ。タマ、生きてるか。生きてるのです。頭の上でやんな。船壊れちまって、こっから先はどうすりゃいいんだよ。困ったね。ผมมีความรู้สึกว่าผมน่าจะได้เจอกับทีดักในรูนี้พังหมดแล้วมั้งครับกะเรือใช้แค่ครั้งเดียวมิราจ์同士でも弱い者いじめってあるんだな。よし。เอาน่ารักじゃあね。なのです。姉ちゃん。え、何？どうせならさ、今のやつも捕まえればよか。よか、よか、よかつくないです。ミラージュ使いよ、我が小さき眷属を助けてくれたそうだな。礼を言おう。しゃべってるよ。おえー、しゃべってるですね。あんたたち。して、ミラージュ使いがこのようなところで何をしておるのだ？なら、そのバブイルという場所までわしの背を貸してやろう。マジで？いいんですか？ああ、いいよ。しばらくの間、
その高速艇とやらの代わりになってやるとしよう。どれ、出発じゃ。わしは陸のことは知らぬゆえ、バブいる。進む方向は自分たちで決めるがいい。なんかうろちょろ見えてるんだけど、嫌な予感しかしないのです。何が？あの背びれ、いかにもって感じが。よし、ぶつかってみようぜ。マジでやめて。お、なんだ。うわー、本当に人だ。目の錯覚かと思った。あなたは？あ、ごめんごめん、私はリュック。ちょっとここの海でトレジャーハンティング中にミラーチュに船を壊されちゃってさ。泳ぐのは得意だからいいんだけど、ちょっと休みたいなって思ってたら、アダマンタイマイの上に乗ってる君たちを見かけたってわけ。でもなんでアダマンタイマイに乗ってんの？旅は道連れじゃ、ゆっくりするがいい。でもミラージュ使いってすんごいんだね。アダマンタイマイとも仲良くなっちゃうんだ。多分このタイマイさんが温厚なだけだと思うよ。あ、それでバブイルエリアに行きたいんだっけ？それならあっちの方だよ。さてと、行くとするか。出発！よろしくね。ゴーゴー！そうそうだ、ไม่ต้องพูดใช่ไหม。じゃあね、เรื่องรถเลยね。ここはどっちに進むんじゃ？じゃあ。
วงนี้ผมน่าจะไหวกันหรือยังครับอยากได้กระบองเพชรเอาคนนี้ก่อนละกันคิดว่าจะเริ่มいくぞ。Thank you.
ทีเดียวแหละครับตอนแรกนึกว่าจะยากแล้วพอตอนนี้เวลเยอะมากก็เลยกลายเป็นว่าโหง่ายเดี๋ยวแอบไปฟาร์มก็มีเยอะนะว่าเดี๋ยวน่าจะมีสักพาร์ทนึงที่มานั่งลุยพวกนี้นะครับไล่กันมาตะคิตะมัยครับเนี่ยก็ขอบคุณสำหรับขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะฮะเจอกันใหม่พาร์ทหน้านะครับสวัสดีครับ